サビまだ来んのこれはうまい。困ったな。代わりのお金を払ってくれた青年です。満室でした。やばい、ちゃんとあった。本当にあった。びっくりした。おはようございます。ケンタビのケンタです。本日はですね、オマーンを後にしてサウジアラビアに移動したいと思います。ちょっとサウジアラビアの方も紹介できたらなと思います。それではどうぞ。マスカット国際空港に到着いたしました。タクシーであっという間ですね。市内地からサウジアラビアに向けて飛びたいと思います。サウジアラビアはビザが必要で、このビザがですね結構高くて1万6000円ぐらい必要になるので、サウジアラビアは残念ながら一切飲酒が禁止、持ち込みとかもできないそうです。じゃあチェックインしたいと思います。はい、無事マスカット空港の制限エリア内に入りました。コンパクトにまとまっていてとてもいい感じがします。お土産屋さんもありますね。ハンドゥーラーとかも売ってますね。ちょっと高いですけど75、3万円ぐらいしちゃう。それでは登場したいと思います。はい、無事乗り込みました。サラムエアですね。1時間から2時間ぐらいの短いフライトなので、特にモニターもないし、すごいシンプルな感じですね。ではいよいよオマーンを飛び立ってサウジアラビアに行きたいと思います。ケンタビ12カ国目サウジアラビア入国です。出たところに一つだけSIM カード屋さんがありましたので、こちらで購入しました。15ギガで4000円ぐらいでした。103リアルかなということで、現地の SIM カード手に入れたので、次は現地通貨を調達したいと思います。 ATM で無事キャッシュも手に入れることができました。毎度おなじみワイズカードで現金を引き出すことができました。で早速手に入った紙幣を紹介したいと思います。1リアル40円、ちょうど40円ぐらいですね。こちらが100リアルになります。なので4000円ぐらいですかね。預言者のモスクかな、これなんか建物が書いてあるのと、表面は人の顔が描かれています。こちらが50ですね。同じように建物が裏には描かれていて、表面同じ人ですねが描かれてました。新しい通貨が手に入ったら、紹介したいと思います。ランマーンの市街地の方に行きたいと思います。今空港の外に出たんですけど、めっちゃ寒い。びっくりした。20度ぐらいしかないんじゃないかな。暑いもんだと思ってたから肌寒いんだけど、マジか。ちょっと想定外ですね。こちらの8番のバス停で待っていれば市街地行きのバスが来るということです。空港を出て右側ですぐでした。はい、バスが到着しましたので、これに乗って市内地まで行きたいと思います。 3.45 120、30円ぐらいですね。安い。クレジットカード払いもできて助かります。 QR コードがついているので、これを多分読み取れます。読み取れませんでしたいい感じです。外は真っ暗です。おそらく外は砂漠地帯なんだと思います。だいぶ市内に近づいてきましたが、市内に入ったら渋滞でなかなか動かないですね。到着しました。サビホテルを探したいと思います。でもすぐ近くだと思われます。こちらがホテルっぽいですね。何の標識も出てないですけど、中入ってみます。チェックインできました。なんか伝統的な中東の雰囲気がするお部屋ですね。でこちらがバスルームですね。まあ必要最低限整っているっていう感じです。洗面はこんな感じ。めっちゃ綺麗かっていうとそんなって感じですけどね。3600円ですね。ちょい高め。サウジアラビア安い宿がなくて、これが最安値ですね。晩ご飯を食べに行こうと思います。晩ご飯はこちらで食べようと思います。お店はこんな感じです。
すごい量が来ました。これがねなんか美味しそうだったんですよね。わすごい、そんな食べれない。もう一品来た。これどういうこと？こんなに来るっていうぐらい来ました。いただきたいと思います。これが大変美味しそうですね。わまだ来るのご飯と一緒にいただきたいと思います。これはうまい。中央アジアの料理に近いですね。シンプルな塩味で野菜と一緒に煮込まれてオーブンで焼かれた感じですね。この辺もいただいてみましょうか。ナス、焼いたナスですかね。なんか日本食にもなんかちょっと近くてすごく美味しいです。ただちょっと食べきれる自信がないっていうね。ちょっと頑張って食べます。ご飯を食べ終わって出てきました。とてもじゃないけどね、食べきれなくてパッキングしてくれました。なので明日の朝ごはんに食べようかなと思います。イスラム教は恋人とか外国人、客人、十分な食事と寝床を与えようみたいな教えがあるから、そういうのも影響してるのかなって思いました。明日はダンバームの街を巡ります。それではおやすみなさい。おはようございます。改めまして私はですね、今サウジアラビアのダンマンっていう街に住んでます。隣がバーレーンで、その下にカタールっていう国があって陸続きになっていてですね、バーレーンはここから近いんですね。大きい橋がかかっていて、その橋を渡って国境を越えられるらしいんです。ただバーレーンはビザが必要で、E ビザで申請すると約1週間もかかってしまうということで、1週間ちょっと待てないので、アライバルビザが取れるのかどうかを確認して、取れたらバーレーン、受けなかったらリアドっていう形で進めたいと思います。ということで、とりあえず行ってみます。バス停に到着しました。こちらからローカルバスに乗ってチケットオフィスの方まで行きたいと思います。サウジアラビアの街の雰囲気はですね、建物の色とかが砂色っていうんですかね、統一されていて結構綺麗です。で、今気温は15度ぐらいでちょっと肌寒いですね。暑い国だと思ってたんですけど寒かったです。このバスに乗りたいと思います。サウディカーキャッシュワオ乗れなかった。もうその専用のカードしか受け付けてくれないシステムですね。困ったな。今ですね、地元の若者に聞いたところですね、クレジットカードのタッチ決済で乗れるよっていうことでしたね。確かに運転手もね、一回試してたんですよ。でビザだって言ってたので、マスターカードでやっちゃったので、ちょっともう一回ビザカードで試してダメだったらパスカードを購入したいと思います。もう一回チャレンジです。ちょっとビザカードで試してみたいと思います。Yes, yes. Blogger. Yes. Which account? Which account? Wait. ひょんなことから素敵なカフェに来てしまいました。事の顛末を話しますと、バスには乗れました。ただですね、カードは使えなくて、後ろから乗ってきた高青年がですね、払ってあげるよって言って払ってくれてバスには乗ることができました。ただちょっとバスでトラブりまして、撮影が思うようにできなかったというような感じです。チャド出身の青年がコーヒーでも飲まないっていう風に言ってくれて連れてきてくれたのがこのカフェということで、すげえいいカフェ。こんな感じです。青がね、貴重に青と白ですごくおしゃれなカフェですね。アメリカーノいただいておりますが、味もすごく美味しいです。めっちゃ素敵なカフェですね。彼が代わりにお金を払ってくれた青年です。高青年、ハンサムですね。すごいおしゃれな、これ欲しいなコーヒーまでごちそうになってしまいました。 Thank you very much. Welcome. Jake 君です。from Chad. Yes, from Chad. すごい高青年です。でちょっと一緒になんかチケット買いに行くことになったので、チケット購入しに行きたいと思います。
こちらのバスステーションにはチケット販売用のコンピューターが機械があるということで、あれで試してみたんですけど、係の人に今動いてないんですよって言ってしまって、手動で発行してくれるっていうことでいろいろやったんですけど、なぜかですね SMS コードが届かなくて、そっちも故障してるっていう感じでしたね。発行できずでしたなんですけど、こちらのアプリをダウンロードしたら、こっちの方は SMS 届いてデジタルのバスチケットを購入することができました。それでローカルバス使えます。で、J 君は登録ができて使い方を教えてくれたらグッデイっつって爽やかに帰ってきました。めっちゃいい子だった。到着しました。こちらでバーレーンに行けるかどうか確認したいと思います。撃沈しました。違うところだって言われて、ここから5キロぐらいのホテルの中に違う会社があるからそこ行けっていうふうに言われたんですけど、Google マップだとすでに閉業みたいな風になってるんですよね。バスでオフィスがあるというホテルの近くまで来ました。到着しました。こちらのホテルっぽいです。ちょっと中行って聞いてみたいと思います。結果出ました。チケットオフィスはありました。ちゃんとあった。本当にあった。びっくりした。ないと思ってた。やっぱね、陸路で行く場合は事前に自分でビザを申請してないと入れないということで、アライバルビザがないというふうに言われました。残念。バーレーンは諦めたいと思います。明日リヤドにそしたら移動しようかなと思います。いや本当ね、バーレーンから入ればよかったってすごい後悔してる。縁がなかったということで諦めます。なんか無料のエネルギー博物館と世界一美しいと言われる図書館があるそうなので、そこに行きたいと思います。公共交通機関のルートが見つからなかったので Uber で移動です。到着しました。こちらイフラと呼ばれるカルチャーセンターです。中は洗練されたデザインでめっちゃ美しい空間が広がっています。基本的に中入るのは無料なんですけど、ミュージアムはお金がかかるようで35サウジアラビアリアルで1700円ぐらいですね。すごいね、デザインが洗練されててここ好きですね。なんかいい感じ。こちらは伝統衣類のコーナーのようです。マネキンが着ていてとても見やすいですね。伝統的な衣類とちょっとアートな展示としても作られているのかな。こちらギャラリースペースです。化石とかも展示されていて結構幅広く展示されてますね。剥製も置いてありますけど、剥製の質がすごい高い気がする。すごく綺麗な剥製です。この剥製なんて本当になんか今にも動き出しそうなぐらいクオリティの高い剥製ですね。こちら海洋エリアですね。思った以上に充実しているのと、プロジェクションマッピングとかもあって見やすくて結構楽しい。ガンツがありました。ガンツって言って分かる人どのぐらいいるか分かりませんが、こちらはアラブの歴史やイスラム教の歴史の展示がされているエリアのようです。この装飾とかめっちゃ美しいです。絨毯とかも飾られてますね。他にも絨毯とかコーランの展示がされてます。博物館を出て上に進むと世界で最も美しい図書館の一つに選ばれている図書館があります。何がね綺麗かというとね、この間接照明、全部本が間接照明で照らされてるんですよ。こんな感じで、これがね視界に入ってくるとめっちゃ美しいですね。椅子もなんかすごいおしゃれですね。ここに座って本読んだりできるんですね。中にはちょっとしたカフェとかもあってくつろいだりもできそうです。明日リヤドの方に移動しようと思います。
それでは本日はこれでおやすみなさい。おはようございます。本日はですね、サウジアラビアのダンマーンからリヤドの方まで鉄道で移動しようかなと思います。ウーバーで駅の方に向かいます。ダンマーンレールウェイステーションに到着です。無事中に入ることができました。結構綺麗なホームになってます。こちらの列車に乗ってリヤドに向かいます。 E の車両に乗り込みます。荷物を置くところもちゃんとあります。ラックが用意されてます。エコノミークラスですけど、足も割と広いし、テーブルがすごく大きいですね。テーブルめっちゃ広い。車内も割とゆったりした感じで、ね、上にはバッグを置く棚もありますし、12時6分時間通り出発です。チケットなんですけども、エコノミークラスが135サウジアラビアリアルで、荷物がある場合はこちら185サウジアラビアリアルになります。で、ビジネスクラスは220リアルのクラスと310リアルの、4つのパターンがあるっていう感じですね。ちなみにこちらのホームページからチケットを予約ができるんですが、なぜかね、電話番号が入力できないとか、数字が入力できないというエラーで、 Mac でも iPhone でも Android のスマホでも試したんですけど、いずれもダメでした。結局窓口で予約を取るという感じです。早めに取っておくのがおすすめです。砂漠地帯ですね。国土の 80%、90% が砂漠ということで、砂漠地帯が広がってる感じです。あと20分ほどでリヤドに到着。ずーっと砂漠が続いている景色です。無事リヤド駅到着しました。待合室はこんな感じで割と広々としてますね。ここからですね、サウジアラビアのラマダンに入ったんです。ラマダンって日中も絶食する、1ヶ月間絶食するっていう期間なんですけど、そうするとなんかお店全部閉まると聞いてたんですけど、結構やってますし、意外となんかみんな買い物してますね。宿の方に移動したいと思います。リヤドはメトロが走っているそうで、しかも2024年の12月に開通したばっかりということで、めっちゃ新しいんですけど、メトロ走ってるらしいので、ちょっとそのメトロを乗ってみようかなと思います。無事メトロの駅到着しました。ファーストインダストリアルシティステーションということです。ここから乗りたいと思います。クレジットカードをそのままタッチするだけで入ることができました。楽天のマスターカードはダメでした。弾かれました。JRE のビザカードも弾かれました。で、楽天のビザカードでタッチしたら取れました。なので1個ダメでも何枚か持ってれば、それをトライすると入れるかなと思います。もうメトロは完全無人ですね。無人運行でガラス張りでめっちゃかっこいいな。メトロから出ましたので、ホテルの方に向かいたいと思います。さあ、こちらサンドインホステルというホテルになります。予約してないので泊まれるかどうか確認したいと思います。残念ながら本日満室でした。やばい、泊まれるだろうと高くくくっていたので、ちょっと次のホテルを至急探したいと思います。で、やっと見つけたんですけど、18キロも先離れてるということで、またちょっとメトロを乗り継いでいきたいと思います。さすが中東の大国サウジアラビアの首都というだけあって、めちゃくちゃ綺麗です。ホテルの最寄りの駅まで来て降りてきました。降り立った場所は結構な僻地で、だいぶ雰囲気が変わってしまいました。ここからね、まだ 1.2 キロあって、これはもう歩くしかなさそうなので、今とぼとぼ歩いてます。到着しました。ここかな、ここっぽいかな。3階ということらしいので、ちょっと3階まで行ってみたいと思います。チェックインできました。1泊75、3000円ちょっとぐらいで、この辺だとすごく安いです。はい、それでは本日はこれで一度お切りたいと思います。
次回ですね、リアルのもちろんやりたいと思います。それでは本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。ぜひいいねとチャンネル登録をお願いします。それでは、さようなら。でもカレーって意外と美味しいです。あ、美味しい。うまい。なんか来ちゃったから、もう入らざるを得ない。